したら子供生まれちゃうじゃん。今度企画書出そうと思ってたんだけど、なんか無駄作り枠として、やっぱ1周年ね、活動してきて、配信にはちょっとずつ慣れつつあるけど、やっぱり頭突き作るには悩みがありますよと。何ですか？くしゃみが助からねえんだと。数々の配信者さん、VTuber さんたち、くしゃみまとめで検索してみてください。へくちなんで？どうやって生きたらそんなくしゃみになるの？どうやって生きてきたらそんなくしゃみになるんですか？助かってる？助かってる？いやでもさ、あれすごいと思うんだけど。いやみんな違ってみんないいだけどね。あふーんってやりますから。びっくしょいってなるからさ。すごいよね。だってくしゃみなんて制御できないじゃん。例えば、萌え声を出せって言って萌え声配信やってますとかならわかるのよ。軟弱なくしゃみは求めてない。あ、そっか。助かってます。今のあなたが素敵。ありがとう。一応そういう意味で、なんか、配信者たるもの、可愛いくしゃみできるに越したことはないよねっていうので、可愛いくしゃみ発動機みたいな、今度出そうかなと思ってる。くしゃみチェンジャー。一回聞かせてみてを判断する。小より大好きなんだけどさ、しょうがねえな。特別にだよ。ちょっと待ってね。いつもは、くしゃみ出せって言われても出さないんですけど、今日は特別だよ、マシュマロだから。いきまーす。あれ出ないな、今日。ちょっと待って。なんか全然出ない、今日。BGM 切って。BGM 切らない、BGM は。暇さえあれば小よりやってるからな。鍛えられたかな？あれそんなことないんだけどな。あ、来る。あーはいこれです。素晴らしい。助かったわ。いや、でもね、やっぱさ、一応アイドルじゃん？大は小を兼ねるじゃないけど、可愛いのもできて、たくましいくしゃみもできたら、できるに越したことないんでね。ちょっと今度それ出してみよう。もしかしたら、ダメですねって言われるかもしれんけど。生き返りました。あ、よかった。